何か名古屋に勝てるものないかな。熱田神宮。優しい森には神話が。スガキヤラーメン。もっと食べてみやち、もっと食べてみやち。名古屋といえばスガキヤラーメン、世界の果てまでスガキヤラーメン。ちゃっちゃスガキヤラーメン。ローカルでわからん。そうでしょ。ベントマンももしかしてローカルかもしんない。メニューいろいろ、いつもできたってベントマンみたいな。まず待ってました。ベントマン。あ、つけて味噌かけて、つけて味噌かけて味噌、なんちゃらかんちゃら、つけて味噌かけて味噌じゃん。お豆腐味噌カツ、あ、つけて味噌かけて味噌、あたあく味噌カツつけて味噌かけて味噌です。